動物の森集まれ。さあ今回もやっていくか。3日目。ちょっとさ、オープニングでさ、ジョニーがさまた来てたよね。皆さん、たぬきじだらもー。ただいま2020年3月25日水曜日の午後5時32分なんだもー。さて本日のニュースはないんだろ。きっと溜めてる時はないんだ。きっとちょっとすごいたぬきじのためが怖いけど、なんとこの度サンキュートに博物館を建てる許可がおりました。あるー、ちゃんとあった。しかも重要。そっかそっか、前回フータさんに、僕の狙ってるフータさんにちゃんと寄贈したんで博物館が建つんですよね今回。ということで本日はフータさんのテントがあった場所で博物館の建設工事が行われてるだらも。え、待って、今日建たない、もしかして今日建たないんじゃないかこれ。今日一日は対応ができずご不明をおかけしますが、明日には立派な博物館完成しますのでお楽しみに。明日で、風太さんから伝言を預かったからこの場を借りて皆さんにお伝えしておくだな。もそれじゃ今日も良いサンキュー暮らしを。だからやめろって毎回言うの。悪魔の顔してたな今。悪魔の笑顔だった。そういえば家の改築も済んでるはずだよね。さあ来た。よし、じゃあちょっとまずここから見ていくか。お、ハッピーホームアカデミーから、あ、そして頼んでたものが、たぬきマイレージプログラム。いつもたぬきマイレージプログラムを並び合いたぬきポートをご利用いただき誠にありがとうございます。マイル交換サービスで交換いただいた景品をお届けします。今後ともよろしくお願いします。たぬきマイレージサービス、これってたぬきちがやってんのかな。誰がやってんだろうね。ちゃんと事務の人がいんのかな。めちゃめちゃビル建ててるかもしれんな、どっかの本土で。そしてこちらがハッピーホームアカデミーから、マイホームの増築おめでとうございます。ささやかながらお祝いの品をプレゼントさせていただきます。新生活に電化製品を役立ててくださいね。お、電化製品もらった。ダイソンの羽のない扇風機とかがいいな。そこにこう顔突っ込んで抜けなくなっちゃったとかやりたいな。クソつまらんな。たぬきショッピング、ホーイ T シャツとスポーツサングラス。よし、このいつ使うかわからないセットをもらった。じゃあまずスポーツサングラスをかけてみるか。一回いきます。いやいや、もう怪しさしかないじゃん。どうしたのポキヨ。待てよ、ホーイ T シャツ一回着てみるか。一回身につけてみよう。おいいね、ホーイ。まあ、血迷うベストで血迷うのもいいけど、一旦ホーイ T シャツ着てみるか。そしてプレゼントは何をもらったんだろう、見てみよう。あ、洗濯機。皆さん、洗濯機じゃなくて洗濯機ですからね、正式には。まあそんな細かいこと置いといて。お、たぬき開発ナップサック、これも頼んだんだよね、そういえば。あ、かわいい。いいじゃん、めっちゃナップサック。よくないこれ。これ荷物増えたりすんのかなって思ったんだけど、別に増えるわけじゃないんだね。じゃあちょっと洗濯機置きに行くか。よし。いや怪しいなこっから動画見た人もこいつなんなんてなるよ。あ、そういえばエイリアンに、あ、え、待って、嘘でしょ。まあもうコントローラー置いちゃったんだけど、膝の上に、あまりに絶句しすぎて。あー、そっか、部屋が若干広くなるだけなんだ。クリオネがあと2体置けるようになるだけなんだ。俺さ、奥にさ部屋が増えると思ってた。マジか。まあいいや、じゃあ洗濯機置くか、どっかに。ここら辺に置いてみる一回。洗濯機か、まず順番ドラム式じゃないんだ。順番的になんか違う気もするけどな。一番必要なものなんだろうな。普通にさ、あれじゃない、椅子と机じゃない。絶対に必要だよね、椅子と机が。で、なんかね、ここでね、こっちのボタンを押すと、ここに収納できるらしいんだよね。これすごくない？これめっちゃ便利だよね。なんかそういう機能があるらしい。これじゃあちょっと、これだ！収納、あ、でも壁に飾っとこうか。どこに飾ったんだ、一体。見えないところに、見えないところに血迷うベスト、いいね。見えないところへの配慮。よし。じゃあ行こう。まあ血迷うベストはね、あそこに飾っといて、また血迷いたくなったら行きたいと思います。なんかダジャレ多くない、俺の動物の森実況。やたらアイーダから始まり。あっ、嘘。
鐘が鳴ってる。やったぞ、やったやったちょっとこの格好で鐘の鳴る木を漁ってんの怪しい。やったー、1万ベル、いやーでけえこれは、嬉しい意外と早くなったな。3日くらいでなった。あ、オレンジとかもなってますね。いや3日じゃないか、現実時間では5日くらい経ってますね。だいたい5日くらいなのかな。よし、とりあえずこれ掘っていこう。お、化石発見。あ、てかジョニー処理しよ、しないとな、そろそろ。で、あとフータさんは、俺の狙ってるフータさん、あー今日は会えないんだ、フータさんに。フータさん中にいんのかな、会いたいな、フータさん。フータさん、あ、待って、家建ってる、これ誰の家。え、待って、セバスチャンか、アイーダか。いや、アイーダっぽいな、屋根の色的に。絶対アイーダでしょ、これ 100% アイーダ、やっぱりなちょっと待って、なんで家の中で寝袋で寝ようとしてんの、アイーダ。しかも、なんかちゃんとこの工具箱みたいな工具台置いてる、すげえ。アイーダ、おいっす、ゆっくりしていきなよ。はーん、世間話でもアイーダのさ、その体に回った毒について語ろうよ。そうそう、あんたには言っとかないと、うちついにテント生活を卒業したんだ。あ、だね。テントも悪くなかったけど、やっぱ家の方が物もたくさん置けるし、住んでるなーって実感があるね。はーん、それだけだ。流れ着いたジョニーはどこにいんだ、あいつ。ここら辺じゃなかったか。いたジョニー、またいたな。今日は斧で起こしてやろうか、ジョニー。ジョニー、ジョニー、あー、話しかけちゃった。むにゃむにゃ、またこの下りやるんだ、ジョニー。あ、起きた。一体何が起きたのですか。ここはどこ、私はジョニー、あなたは誰。お前全部知ってるだろ、ポキオさんじゃないですか全部知ってた。いや、お前2回目ここにたどり着くってすごい天文学的数字だけどねえ。いやはや、私としたことがつい取り乱してしまいました。鳥だけにな、鳥だけに取り乱してあ、そういえばさ、ジョニー、前回僕にサンキュー島ではサンキューでしたっていうダジャレの手紙送ってきたよな。あそこでもダジャレだったな。俺たちダジャレばっかだな。私の大事な通信装置が壊れちゃってます。バキバキに割れて通信装置のパーツがほとんどなくなってます。なんかこれさ、ジョニーにさ銃突きつけられてるように見えるんだよな、このシーン。めちゃめちゃ怖いんだよね、このシーン。あのさ、前回5個だったじゃん。なんかさ、5個以上もこれ持っていけそうじゃん。5個以上持っていったらさ、ジョニーの景品変わったりするのかな景品って言っちゃったけど、なんで喜んでんだよこいつは、ほんとに。まあじゃあちょっと、まあもうやり方は分かってるんで、ジョニーのものを探しましょうか。魚の影が結構でかいな。ちょっと釣り橋とか、あ、釣り竿今持ってねえんだった、作っとかないと。まあいいんですよ別に、釣りは。てか夕方にやんの初めてだな、なんだかんだ。あ、ここにあるぞ。で、今回、あ、今のスカンの、なんでスカった今の、どう見てもあったよね。ちょっと待って、ここ、よっしゃ。で、今回はね、ちょっとお金稼ぎのために島に行きたいんだよね。なんかマイルを使って、なんか島に行くと、他の島に行くと、あ、かわいい、なんかめっちゃお金が貯まるらしいから、ちょっと今回は島に飛ぼうと思います。ということで、まあとりあえずパーツだけ集め終わったら島移動しようかな。なんかちょっと上にパチンコ打ってみたい気分だな。外したわ今の決めてたらかっこよかったのにな。まあいい、プレゼントボックスの中身はなんだ、一体何が出てくるかな。うお、またスカートだ。もうなんでスカートからスカートに。前も俺さ、プレゼントボックスでスカート確かゲットしたんだよね。うわー、でもこのセーラー服のスカートの方がいいな。多分みんなびっくりしたと思います、え、ポキさんのそれセーラー服のスカートだったのって。で、まあ、とんだこと言ってる間に、通信パーツ5つ集まって、でね、なんか5つ以上出てこない感がすごいんだよね。出てこないのかな？つぶきちに聞いてみるか、一回。つぶきち。あ、ポキオさん、どうもです。島での暮らしはいかがですか？まあ、快適だね、今のところ。例えば、お店の、あ、もうこの耳に痛い話してくるわ、こいつ。建築資材集めの件、ポキオさんにもお手伝いいただけると聞きました。
ご迷惑おかけしますが、住みよい島作りのためにご協力いただけると助かります。あ、優しいわ、つぶきちは本当に。つぶきちのこと好きだわ、俺。ふうたさんやめてつぶきちに乗り換えようかな。いやでも、俺には心に決めた人がいるんだ。ふうたさん。ジョニー持ってきたぞ。待ち望んでたか？見つかりましたか？あったよ。5つあったよ。おお、これはまさしく私の通信装置のパーツ。よかったね。来い。ベリーベリーサックス。うわ、ちょっとこれあれだね。またサンキュー島ではサンキューでした。ちょっと伏線張ってんね、これ。サンクス、ここではあえてサンクスなんだ。なるほどな。これで通信装置は直ったはず。よかったね、ジョニー。画面バキバキなんだよな。ジョニーより、これでよしと。恩人のあなたには後日お礼の品を送ります。ありがとうね、ジョニー。ジョニーターバンつけてるからね。ジョニーのくれたターバン、ちょっとこれターバンかぶりだけはやめてくれよ、本当に。まあ服とかだったらありだな、ターバンに似合う服とかだったら。まあということで、一旦ちょっと買い物だけ済ませて、でじゃあちょっと別の島行ってみるか。なんか日替わりで家具とかもあるらしいし、それもちょっと見ていくか。やっぱ家具を見るっていうのも動物の森の楽しみだからな、俺の些細な。お、なんだ。どうもどうも、ポキオさん。どうした？お家広くなってたでしょ。ああ、そういえばなってたわ。ちょっとでもお部屋が広がってよかったんだもん。ありがとうな、つぶきち。ごめん、間違えた名前。ということで、今回の増築の代金として19万。高い。めちゃめちゃに高い。なんでそんなに笑顔で言えるんだ、こいつ。軽い。お前、動物の森での19万8000円って現実世界で2億5000万くらいだよな。よくこんな軽く言えるぜ、本当に。その目やめて。商品を見せて。ここでちょっと釣り竿買っとこ。あ、バーベキューグリルなんてあんの？買っちゃおう。買っちゃおう、これ。これ多分セバスチャンめちゃめちゃにビビるだろうね。え、あの肉の次俺なんじゃないっすかっつって。まあでもいいでしょう。まあセバスはね、やっぱ分かってる子なんで。うん、大丈夫大丈夫。よし。OK。で、まあこんなもんでいいかな。あ、待てよ、で、しょぼい釣り竿、まあ今はいいや。多分これさ、姉妹渡っても買えるよね。向こう行ったらもう買えないとかないと思うから。ありがとうね、豆吉。で、ちょっと商品見てみるか。あ、ここでマイルもらえるもんね。よし。たぬきショッピングだね。三輪車。マウンテンバイク。なんで今日、自転車なんだ。なにこれ、乗れたりするの？乗れたりすんのか？これ誰が買うの？三番玉の服、四番玉の服って。熱狂的なファンがいんのか？うわぁ！なんだこの尖った色のスポーツサングラス。いや、スポーツサングラス1300ベルでさ、三輪車1600ベルってもう、ここのお店終わってるだろう、価格設定。三輪車買っとく？いや、いらないな。いらないわ。いらない。あと、マイル交換も見とくか。これ多分日替わりじゃないと思うんだよね。あ、これだ！マイル旅行券。これを買うと、島渡れるらしいから、これ買っとこう。ツアーに関する詳しい説明は飛行場カウンターにてご確認ください。マイル旅行券は2000マイルになります。公開にしますか？あ、しまーす。うわ、結構痛いね、でもこれ。うわ、ちゃんとプリントされんだ。なんかコンビニのATM じゃなくてコンビニのコピー機みたいだね。しっかりしてんなぁ。サンキュー飛行場よりご出発くださいませ。恥ずかしい。サンキュー飛行場より。うわ、やめとこ、もう。なんか。急に恥ずかしくなってきた。まあとりあえずじゃあ荷物だけ置いて飛行場を迎えましょうか。さあさあ行くか。なんかさ、友達の島とかフレンドの島には行ったことあるんだけど、ランダムで行くのは初めてだからすげえ楽しみ。どんな感じの島に着くんだろうね。なんか完全ランダムらしいからね。モーリー、世界につながる空の玄関口、サンキュー飛行場へウェルカム。本日はどのようなご用件でしょうか？ね、お出かけしたいね、これは。レジャーです。なんか、時折、英語混ぜてくんな。ちなみに現在、ポキオ様用のマイル旅行券をお預かりしていますので、こちらもお使いいただけますよ。では、どちらに行かれますか？
これマイル旅行券を使うなのかな。マイル旅行券を使ってご旅行されるんですね。ラジオです。怖いな。では今回はたぬきちさんから お預かりしているチケットをこのまま頂戴いたします。え、怖いな。なんかどこに連れてかれるんだろう、たぬきちに。早速出発していただこうと思いますが、心と道具の準備はよろしいでしょうか。怖いわ、心とって。出発。はい、受け止まりました。お、打ててる？キーボード。絶対打ててないよね、それキーボード。キャプテンロドリー、キャプテンロドリー、フライト、よろしくどうぞ。コピー、ラジャー、いつでも OK だ。よし、では、良いフライト、グッドラック。おー、 DAN 飛行機っぽいな。飛行機っていうよりなんか宅急便っぽいな。うわ、めっちゃ雨の島へ来たんだけど。ロドリー、さあ到着しました。今回のターゲットはこの島です。お客様はこのツアーの、てかなんで自分だけ傘さしてんだ。しかもお前濡れてるだろう、絶対に。おかしいよ、普通お客さんに傘さすよね。ご参加が初めてだと思いますので軽くご説明しておきますが、この島で見つけた材料や生き物はご自由にお持ち帰りいただいて構いません。お、いいね。道具を持ってくるのを忘れたり壊れてしまっても大丈夫。マイルと交換でお求めいただけます。ただし一つだけお気をつけいただきたいのですが。なんだ。この島に何か置いて帰ってしまった場合、二度と取り戻ってくることはできません。ああ、なるほどね。くれぐれも大事なものを地面に置き忘れたりされないよう、物の管理にはお気をつけくださいね。わかった。オッケー。注意事項はまあとにかく荷物を忘れて帰るな。うわ、なんか、誰かいんだけど、あれも。ちょっと待って、なんだあれ。おいおい、なんか新種の生物発見したぞ、みんな。なんだお前。ボン。わあ、この島に僕以外の人がいる。なんだ、君も遊びに来てるのか。はじめまして、僕ボン。僕ボン。君はサンキュー島から来たポキオくんだね。よく知ってんな。まさかこんなところでお友達ができるなんて思わなかったよ。えへへ、仲良くしてね。ね、ママ。ママ。ちょっと待って、語尾がママ。え、かわいい、語尾がママだってみんな。帽子と頭の境目どこかわからんけど。わあ、ヤシの実とかなってんだ。そしてなんかあんのか他に。あ、サンゴだ、もらってこ。え、なんかこの島の特徴とかないのかな。なんか特産品があるとかじゃないのかな。ん、この島何なんだ一体。あ、魚がいるけど一回釣ってみるか。なんか俺の島では釣れない魚が釣れたりすんのかな、もしかして。結構デカめの魚だもんね。一回釣ってみよう。さあおいで、さあおいで、いつでもいいよ。オッケー、完璧な釣り。なんだ、うん、一緒の魚が釣れた。カレーって言ってヒラメ。え、なんもない。なんもないし、なんもないんだけど。え、ボンがいるだけなんだけど、みんな。あ、わかった。ここで、鉄鉱石を集めろってことなのかな、ここで。うわ、粘土しか出て、あ、出てんな、一応。木が邪魔で全く見えん。石ころもなんかいつか必要になる可能性はある。あ、なんか、俺草を取ったな。オッケー。でも、いらないものは捨てよう。まあ、石。いや、いらないか。家にいっぱいあるもんな、正直。でも、鉄鉱石が2つ集まった。カタツムリがいる。ちょっと待って、これは絶対にレアでしょう。いや、カタツムリレアじゃねえな別に。あ、ボンが、ボンが拍手してくれてる。ん、これはカタツムリを捕まえたでんでんむしむし。かわいい。ボン、ちょっと俺はもう鉄鉱石だけをかっぱらっていくぜ。なんか出た、ムカ出た。気をつけろ、ボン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 。そんなこと言ってる場合じゃない。ムカデは落ちたか。なんだなんだ、うちの島に来てみる、ボン。え、君の島って確かサンキュー島だったよね。そこもこんな感じなの。まあこんな感じではないけど、まあいいとこだよサンキュー島は。うわ、だったら行きたいな。ポキョ君がいるなら知らない島でも安心だしね。ねえママ。全然安心だと思ってねえだろ、ママに助け求めてるし。待ってるよ、楽しみにしてるね、楽しみにしてるね。ところでサンキュー島にお引越しするにはどうしたらいいの。待て待て待て、ボン、話が進みすぎだ。これボン来んじゃねえか、俺の家に。俺の家ってか俺の島に。今日は本当に最高の日だよ。新しいお友達ができただけじゃなく、僕の夢まで叶うんだもんね、ママ。まあボンは多分来ないだろうな、こうやって言ってるだけで。なんかこれあれか、
ボンがつけたのがこの火を。よし、とりあえず鉄鉱石を7個集め終えました。なんかもうこれで終わりっぽいね。で、まあ特になんか今必要なものもないし、じゃあ一旦帰ろうかな、この島は。ボン、ありがとね。多分ね、お試し島だと思うんだよね、本当にこの島は。なんかマイル旅行券も使ってないし、結局。だから一旦帰ります。ありがとね、ロドリー。ロドリー近いな、距離が。帰りたい。サンキュートに帰るんですね。大事なものを給与するようないか確認おすすめですか。オッケー、大丈夫です。では参りましょう。もう雨の島やめてくれ。帰ってすぐに飛んでやろう、また。もうさっきの島が不満だったっていうのを、もうあんな笑顔なのに、もうすぐにやろう。お出かけしたい。え、どんな島だろう、めっちゃワクワクすんだけど。おいおいおい、また雨か。何、今日は雨なのか、ずっと。まあいいや。はーい、ありがとね、ロドリー。うわ、でもなんかさっきと全然違うね。あ、いい感じじゃん、なんか。あ、便箋届いてるよ。ちょっと見てみよう、知らない島の。あ、なんかもうメッセージがあったね、DIY のレシピが。部屋を大掃除してたら、俺が昔考えた DIY のレシピを見つけちまってな。作り方は至って簡単だから、この瓶にレシピを入れてみたぜ。よかったら作ってみてくれよな。発明王ノルマンより。樽。樽はお前の発明じゃねえ、絶対に。樽は昔からあった、絶対に。なんかこれ特別な魚だったりしないのかな。この島だけでしか取れない、なんか伝説の魚だったりしねえか。さあ来た。なんだ、うわー、スズキだ。ここ僕はしごあるんで登れますよ、なんと。いや、ありがたいですね、こういう時にはしごが。よし、まあ梨はもうあるからな、家に。てかこの島はしごなかったら何も探索するとこね。誰だ、誰だお前は。コアラのマーチ、シドニー。あら、こんにちは、はじめまして。私の名前はシドニーです。あなたも旅行でこの島へ来たんですね。そうだね。旅先どんなのでは大事にしろって母からずっと言われてきたんですよ。あなたのお名前も聞いていいですか。ボキオさんですね。えへ、サンキュー島からはるばるこの島まで来たんですか。そうだね。そんなに遠くの島からわざわざ旅行に来られるなんて、とっても行動力がある方なんですね。いや、まあありがとうね。なんかこう、その褒めて、なんか怪しいな、この褒め方。私、あなたに憧れちゃいました。怪しいな。もしよかったらこの島に滞在中、仲良くしてくれると嬉しいです。ダッコアラ。なんだこいつ、めちゃめちゃ怪しいんだけど。うわ、絶対壺売りつけられるわ。とりあえず火は消しとく、危ねえからな、かなり燃え移ったら危ねえから。これまたスカウトできんのかな、俺の島に。最近私が住んでる島での暮らしもちょっとマンネリ化しちゃって。あ、これ来たぞ。うちの島に来てみる。これで100人くらい動物呼んでこよう。え、本当にいいんでしょうか。さっきおかげしたサンキュー島にまさか誘っていただけるなんて。私、なんだかとっても嬉しいです。まるで夢を見てるみたいな気分ですよ。怪しいんだよな、なんか喜び方が。後から嘘だなんて言わないでくださいね、ダコアラ。大丈夫だよ。うふふ、それならよかったです。早速引っ越しの準備を始めなくちゃ。急に忙しくなりそうです。それで、なるほど、移住の手続きはたぬきちさんという方に連絡するんですね。忘れないうちにやらなきゃですね、ダコアラ。ということで、2人移住することが決定しました、皆さん。まあね、こういうのはフィーリングなんですよ、結局。まあ動物の厳選、そういうのもする人はいるかもしれませんが、僕はファーストの出会いをね、大事にしたいということで、まあコアラとね、ママです。ママじゃなかったな、あいつ。ババです。あー、やべ、壊れちゃった。よし、全部掘り終わった。ちょっと、これさ、これ完全にシドに怒らない？なんかいきなり、やべえサングラスのターバンのやつが来てさ、めちゃめちゃ荒らして帰るの。初めての島に引っ越すのはちょっぴり勇気がいりますけど、あなたと一緒なら大丈夫です、ダコアラ。めちゃめちゃ好感度高かったわ。よかった。だいぶ荒らして帰るけどね、俺。この島を。まあじゃあもう帰りましょう。特に欲しいものもないんで。もう鉄鉱石も集まったんで、まあこれだけあればもう焦点もできるし、
ここはもう用のない島だよ。ありがとな。悪じゃねえか、完全にもう。帰ろう帰ろう。帰ります、帰ります。オッケー、では参りましょう。いやー、いい旅だったな。さあ、無事帰ってまいりました。で、家のやつも合わせたら鉄鉱石も30個以上あったからオッケー。あと乾いた木材、硬い木材、濡れた木材だっけ、あれを30個ずつくらい欲しいから、とりあえず集めようと思います。そちら辺を手に持つ。オッケー、こうやったら出てくるもんね。これ集めんの結構大変だよな。まあもうひたすら集めまくるしかないね。いやー、あのさー、蜂が怖えんだよな。いやマジいつか出てくるからね、蜂は。やばい。いや待てよ待てよ、行くぞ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 、行けろ行けろ、待て待て、アイダアイダハウスアイダハウス、なあ、アイダやってるわこれ。おい、何やってんだよアイダ。まだいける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 、よしよし、これまだいけんのか。待てよ、セバスチャン、セバスチャンは信じてるよ、俺はセバスチャン信じてるよ。けー、いやー、やっぱセバスチャンのこと好きだわ俺。てか今更だけどさ、本来さ、お金が儲かるっていうことでさ、俺島に行ったはずなのにさ、別に儲かんなかったよな全然。何だったんだろう、普通になんか鉄鉱石だけ集めて帰ってきたよね。そういえばちょっとあれだね、やっぱお金を儲ける方法ではなかったのかな、別に特に。やっぱ魚釣りしたり、なんかそのフルーツ売ったりが一番結局儲かるんだろうな、動物の森は。おい、マジかー、やべえ、終わったわ、終わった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 だな、もう終わっただな、もう待ってくれてる、みんな待ってくれてる、ハチさんの優しさにマジ感謝っす。よっしゃ、まだいけるまだいけるまだいける、アイダもう一回、アイダアイダ、よし、なんとか30個ずつ集めることができました。まあ意外と簡単に集まったね。なんか想定してたより意外と簡単に集まった。なんか意外とね、木がたくさんあるんだよねこの島。なので集まりました。で、鉄鉱石もあるし、よーし、これはタヌキチ喜んでくれんじゃないかな。あ、タヌキじゃなかったっけな、もしかして渡すの。あ、違ったわ、マイホームだった、思う、ごめんね。冷やかしみたいな感じになって、豆吉だったわ、お店の建設。さあ、そうなんですよね、提供します。どうだどうだどうだ、ご協力いたします。それで今回お持ちくださったのは、なんと一気に全部揃えてくれたんですね。よーし、完璧、はい、どうぞ。おお、もう鉄鉱石しか渡してないように見えた。ありがとうございます。これでお店の建築に必要な資材が全て揃えました。よかったね。ではお礼の品ですが、スポーツジャージのズボンと MA1 と、あと食器を受けて、マメキチ、マメキチ、おい、ローンタダにすんじゃねえか。もう、まあいいか。お店の場所を決める権利を、シンって、お前それめんどくさいだけだろ。お前またこれじゃねえか。お店の工事看板を好きな場所に立てていただければ、工事の手配を進めますので。うわぁ、めんどくさがれた。なんだよ、食器とか MA1 って。ちょっと来てみるか、MA1。まあ、あり。スポーツジャージのズボン、まあ、悪くない。悪くないな。食器もちょっと気になるな。気になってきたな。どこに建てよう、お店。なんか博物館の近くとかでもいいけどな。でもさ、待って待って待って、こことかダメなの、こことか。ここに建てれないのかな、ちょっと待ってよ。これ建てれる、あ、ここダメなんだ。みんなが集まる場所だから、そうだ、ごめんね。当たり前のことだわ。いや、正直俺の家から近いところがいいわ、本当に。目と鼻の先に建てたい。あ、いける。マジで近えけど、マジで近えけど、ここに決めちゃう。これが俺の島だ。よしよしよし、よかったねポキオ。お店の場所を決めた、暮らしが便利になる予感。
だいぶ便利になるよこれもう。だから木がなくなったんだけど、ここにあった木がもう見てこれ、お店から家までもうすぐよ。で博物館も割と近いしね。まあでもあえてこれは風太さんと距離を取ってるんですよ。実はあんま近すぎてしまうとね、やっぱ続かないから。うん、俺たちこの風太さんを狙ってる設定何なんだろう、マジで。これなんか言いに行くのかな。おーい、お店の建築場所決まったけど、もういいのかな、解散で。どうした？お、来た。明日には開店できるように大急ぎで工場を手配しますので、お楽しみにしていてくださいね。楽しみ。お店楽しみだな。じゃあちょっと本日の DIY のコーナー行くか。余った木材で樽を作ってみるか。樽を、あ、鉄鉱石2個使うんだ。作っちゃう。ちょっと待って、なんだよこれ。もう毎回笑ってしまう。この男かよ。この男があの手際の良さで樽作ってるんよ。誰でも笑うだろ、こんなん。ずるいって。樽この横に置くか。なんか酒場みたいな感じにしようぜ、この家を。ああ、いいね。ここら辺に。あ、いけないこれ以上。棒がプルプルなってるけど。こうやって、こうするか。ああ、いいじゃん。酒場みたいになった、急に。食器も置いてみるか。食器はもう外に置いちゃうよ、食器をあえて。食器この辺に飾る。あいいじゃん、なんかピクニックしてるみたいでいい。めちゃめちゃいいよ、ここに置くの。あ、いいね。なんか俺外の方が充実してるねっていうか。いやー、これちょっと楽しみだね。たぬき開発のこの商店ができて、あと博物館ができるんだね。楽しみ。あ、いいだ。そんなとこで見上げても何も見えんだろう。よし、じゃあ今回のパートはこれくらいにしとくか。一旦ね。今日もいい一日だったな。それにしても。充実してんな、俺の動物の森での一日。いい一日だったな。あ！エイリアンかっこイカが焼かれてる！